可愛すぎる根っこのいびき姿がこちら。結構大きないびきやな。口開けて爆睡してて可愛い、癒されるわ。すごい穏やかな顔で寝てていいねー。子根っこたちのシンクロが可愛すぎた。なんて可愛い根っこたちや、お持ち帰りしたい。みんな一生懸命に何か見ているの可愛い。これは世界一可愛いシンクロやな。お魚が欲しい根っこの行動がこちら。バケツの中の魚一生懸命掴もうとしてて可愛い。魚が欲しすぎる茶根っこ。魚のためなら腕が濡れるのさえ厭わないのすごい。みんなの意見はコメント欄へ。